はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。今日は何をやるかっていうとですね、前回作った自作のフロントスポイラーね、かなり高い位置につけたんで、もともとついてた純正のね、泥除けとかが見えちゃっててかっこ悪いんで、この4センチ幅のね、ホームセンターに売ってる、まあこういう断面はスポンジっぽい、表面は耐候性のありそうなコーティングしてあるような、まあ本来はこういうところにこうやってつけて、よく駐車場についてるやつありますよね、黄色いやつ、あれですね。あれをね、スポイラーの形に合わせてね、まあここに切り込みを入れて接着剤流し込んでね、曲げてアルミテープで1日固定、もう多分ついてると思います。それをまあ2セット作って、でこの細いゴムはエアロパーツつけた時の隙間をね、まあコーキングの代わりみたいな感じで、これまあ2つにカッターで裂いてね、隙間をこれで埋めて見た目を良くするっていう狙いで、はい、皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。ですね、今日はようやく自作のフロントエアロに、ホームセンターで売ってる駐車場のところのコンクリートのところにつけるこの このパーツね、1m800円のやつ、まあ余ったやつは使わせてもらって、まあここに取り付けてあります。両面テープとボルトとナットでちゃんと取り付けてあるんで、車検も大丈夫だと思います。これをこれからここにねつけていきたいと思います。今日は相変わらずものすごい暑いです。パパッとやっちゃいます。取り付けるところはまあスキップしちゃいますけど、また取り付けた後ね、どういう感じになったか動画にします。はい、今半分つけた状態です。いいですね。色もボディの艶消しブラックと同じで、この手作りエアロだけがカーボン柄で光ってて、あとまあボディとこのリップスポイラーがマットブラックで、なかなかいいですね。横から見るとですね。それで今までね、ここの隙間のとこ合わせるのがすごい大変だったんですよ。ここに三角のプレートを作って、まあリアスポから型取りしたこのスポイラーの
上に貼り付けて、ここをぴったしにするのがすごい難しくてね。やっぱりよく見るとこう隙間があるわけですよ。それで登場するのがこちら。今これ半分に切ってね、本当はこういう状態なんだけど、切ってこれをですね、この隙間のところに、まあちょっとこう貼って目立たないようにしようかなと思ってます。